どうも、こんばんは、アイネムです。さあ、今回は、トーカの誕生日が来てね、重蔵のガシャを引くか、トーカの誕生日ガシャを引くかで迷ったんですけど、まあ、結構、トーカの誕生日のガシャ、あれがね、イラストが結構可愛かったんで、重蔵の方じゃなくて、トーカの方を引こうかと思います。多分ね、アニマも出るし、重蔵の方を引いた方がいいんですよ、普通に。でもまあ、そうですね、キャラで選びました。いらっしゃい。というわけで、引きます。6連が SSR1 枚確定なんですけど、6連2回だとちょっと味気がないんで、6連1回最後残して、そこまで、6回単発でいきたいと思います。はい、じゃあとりあえず単発6回いきますね。まあね、 UR 何枚あるんだろう、3枚かな、見た感じ3枚この中には入ってると思うんでね、まあ、その中から誕生日の10日を引き当てるっていうのはちょっとあれかなと思うんですけど、正月も出んのか、難しいんじゃないかな。 UR 引くとこから始まってのそこから UR3 枚の中から引き当てのみたいな。まあでも SSR 出てるからね、ケツ。ひなみ覚醒する糧となればいいですね。ああ、SR か。ここでまさかのアヤトとか。ああ、そうや、アヤト出ないわ。そうだよ。10日の誕生日なんだから。でも10日の誕生日でも、あれ、ひなみのお母さん出るんだろ。りょうこさん。ワンチャンなんか、単発来てくんないかな。なんか、6連引くのも単発引くのも同じってわけじゃないんですけど、パッて1回引くだけだから、そうなんて言うんだろうな、1回を引く引き当てられるのこの境目みたいな感じだから、わかんねえな、何言ってんだやばい、 SR が続いた、まずいぞこれは。6連で出るとも思えないしな。まあ一緒、UR の人気投票何がなるんですかね。あ、普通に今んとこ金木が1位らしいですけど、俺的にはそうだな、まあ別に何でもいいんですけど、リーのキャラが出るかなと思ったんですけどね、ハイセイとか欲しいんで、 SSR のマジャなんかちょっとあれですね。じゃあ6連いきますか。もう6回回したのか、グダグダと喋ってる間に。じゃあラスト6連いきますね。まあ当たっても当たらなくても、いわゆるこの誕生日以外のが当たれば多分売るんでね。6年いきます、頼む、んーだーですよね、知ってた。一角でついてくるっていうのがでかいね。はい、というわけでね、見事爆死しました。皆さんは誕生日の10日引き当てられたでしょうか。また次回の実況でお会いしましょう。お疲れ様でした。